はい、皆さんこんにちは、こんばんは。ケニーチャンネルのケニーさんです。今日はですね、早速焼き鳥屋さんのお手伝いに行ってきました。まあ実は2日間も行ってきたんですけど、その様子をですね、まあ、まずは VTR をどうぞ。はい、まずこちら看板なんですけど、入り口にですね、ちょっと簡単なオープンやってるよっていう紙だけ貼ってですね、あとはもうそのうち準備するっていうことだったんですよ。で、私ですね、やっぱ看板は顔なので、立派のですね、ビルの上に備え付けの看板とかあるんですよ。電気のパネルの看板がですね、ですけど、そういったのも後々考えるということだったので、まあちょっともったいないなと思ってたんですけど、本当にですね、ちょっとたまたま私の同級生ですね、オーナーも同級生なので、まあみんな同級生なんですけど、僕がですね、宇和島に帰ってきてるということで、ちょっとわざわざですね、会いに来てくれたんですね。本当いきなり電話があったので、ちょっと今日焼き鳥の準備をしてるから、その場所に来てくれということで来てもらったんですね。たまたまですね、本当その友人が広告代理店なのか、デザイン会社なのか、ちょっと僕は あまり詳しくわかんないですけど、看板のデザインとかですね、できないかって言ったらできるって言うんですよ。看板の設置とかそういったのも、もうそしたら同級生価格ということでやってくれないかっていうことで、すごく安くやってくれるっていうので、看板4箇所ともですね、もう全部作ってくれるようにお願いしてですね、これすぐ解決したんですね。で、その次にですね、電気が2箇所壊れていたんですよ。電球買いに行ってですね、取り付けたんですけど、つかなくてですね、新品買ってきても。そういえば同級生に電気屋がいるじゃないかということで、呼んでですね、調べてもらったら壊れてるということで、それもですね、同じものはですね、もうちょっと法律上つけられないみたいなんですけど、別のものですね、探してもらって、取り出せてもらって、つけてもらうように、ちょっとお願いができたので、それもすごく良かったんですよ。はい。次ですね、換気扇ですね。フードの大きさが足りてないんですよね。もともとですね、焼肉屋さんの居抜きだったので、基本ですね、キッチンの中で調理をするようにできてないんですね。なので、ビビンバをですね、温めたりするぐらいのですね、場所しかなくて、そこがですね、フードがすごく小さいんですね。なので、焼き鳥を焼いたり、揚げ物を揚げたり、何か鉄板で物を焼いたりっていう時にですね、かなり足りてないんで、それもですね、同級生に板金屋がいたので、連絡してですね、変えてもらえることになりました。あとはですね、酒屋と打ち合わせがあるっていうんで、酒屋の打ち合わせもしていたんですけど、なんか社長の名前を聞いたらですね、どうも同級生っぽいっていうことで、で、名前を聞いたらですね、僕中学校の時の同じクラスの子がですね、今ですね、大きな酒屋の社長をやっていて、なので、やっぱ地元っていいなって思いましたね。はい。私、神奈川で本当縁もゆかりもないところで、一人でですね、心細くいろんなことと戦って渡り合ってきたので、地元ってですね、まあ本当楽って言っておかしいですけど、本当にですね、同級生って助かるなって思いました。はい。なので、今回ですね、はい。まあでもお手伝いに行ってですね、まあいろいろそういったことですね、まあ相談してもらったりとか、一緒にできたので、良かったなと思います。まあ、お店はですね、思ったより綺麗でしたね。まあ、前の方がそのまま掃除されて出ていったままなんですけど、結構綺麗でした。で、座布団とかですね、そういったのはもう買い替える予定で、キッチンの機材は、まあ、新しく入れて、あとはドリンク作る場所とか、レジだったりも、まあ、これから準備するということだったんですけど、まあ、物はですね、もう下見して大体決まってるということなので、あとはですね、もう10日か15日でできるだけ早くオープンをして、それから、いろいろ揃えていったり考えていくということだったので、ちょっと私とですね、スタイルが違うので、あんまりですね、余計なことを口出ししてもですね、良くないなと思いまして、ちょっと見守らせていただくということにしました。まあ、オーナーが同級生ということもあってですね、まあ、私も何も聞かずにですね、気軽にちょっと手伝いに行ったので、はい、まあ、ちょっと良くなかったなと思うんですけど、ということで、まあ、今後のですね、このチャンネルの方針なんですけど、飲食店、オープンするにはどうしたらいいのかとか、あとお金の借り方とか、修行はどういったところでした方がいいのかとか、経営はですね、どういうふうにしていくのかとか、そういったことをですね、中心にお届けしていきたいと思います。はい。
なのでこれからですね、飲食店オープンしようと思っている方、ぜひですね、チャンネル登録の方をお願いいたします。今日もですね、最後まで聞いていただいてありがとうございました。ケニーさんでした。